悩んでばかりもいられない。何事かについて僕は悩んでいた。そして窓辺の机に頬杖をつきながら開いた窓から外の景色を眺めていた。草木が生い茂る田舎臭い風景で、あるいは本当に田舎なのかもしれない。大声で笑ったり叫んだりしながら目の前を制服の女子学生たちが通る。彼女たちが高校生なのか中学生なのか僕には区別できない。また、なぜそんな風に彼女たちが騒ぐのか、やはり僕にはわからないのだった。そんな僕のいびつな楕円形の視界の端に懐かしい友人の顔が現れた。女子学生たちとふざけ合っているので、僕が手を挙げているのに気づきもしない。なぜか僕は手頃な小石を持っており、それを向こうに放り投げて大声で呼んだ。おーい、ちょっと寄っていけよ。その友人を僕は同性のように思っていて、なんだか気安く呼んだのだけれど、よく見なくても明らかに異性であり、それもなかなかの美女なのであった。ようやく友人は僕に気づいたようで、手を振ってくれたのだけれど、一緒にいる女子学生たちが解放してくれないらしく、すぐにこちらへは来れないように見えた。よければ君たちも一緒においでよ。僕がそんな風に窓から声をかけると、女子学生たちは互いに顔を見合わせ、恥ずかしそうに小さく笑うのだった。あるいは友人は彼女たちの先輩なのかもしれない。互いに抱きついたり蹴る真似をしたり、何やら楽しそうにふざけ合いながら、彼女たちは坂道をゆっくり上がってくる。友人だけでなく女子学生たちも一緒なので、僕はなんだか嬉しくなってしまう。友人のおかげなのだと感謝する。なんだか何か言わずにいられなくなる。彼女は僕と同級生だったんだけど、僕は自分の言葉にいくらか驚く。よく相談を持ちかけられていたよ。まるで彼女たちが友人に相談を持ちかけてばかりいて、僕にも相談を持ちかけても悪いことはあるまいよ、とでも言いたいみたいに聞こえる。そうだったんですか。可愛らしい女子学生が目を丸くする。本当に驚いたのかどうかわからないが、ともかく返事をしてくれたので、いくらか救われたような気になる。とぼけた顔のコアラの親子みたいに背中に女子学生を一人ぶら下げたまま、友人は勝手口から僕の部屋に入ってきた。飛び上がって僕の机の上に裸足で立つと、彼女は窓から外に思い切り首を突き出した。それから僕には理解できない類の冗談で、まだ外にいる女子学生たちを笑わせるのだった。友人の短いスカートから下着が見える。元気に開いた太ももが健康そうだった。彼女は確か人妻ではなかっただろうか。それに同級生ではなかったような気もする。なんであれ、彼女は僕の友人に違いない。背中の女子学生は天井に押し付けられ、遊園地の観覧車にでも乗っているつもりなのか、キャーキャー叫びながらも笑っている。見ているだけで僕まで楽しくなってくる。僕の机の上には書きかけの原稿用紙があり、小説家にでもなったつもりなのか、万年筆なんかもそれらしく置いてある。僕は文章が書けなくて悩んでいたのだろうか。何を悩んでいたのかもう思い出せないのだけれど、何やらすごく幸せな気分である。そういうわけなので僕はここに忘れないように書いておく。あいにく万年筆ではなくてパソコンのキーボードではあるけれど。